キンダックみたいな。なんか美味しい中華とかに使われる調味料。酢なん？うん。昼定食こういうのかね。マモにしようね。うん。なんか本格的やね。これも美味しそうやね。餃子もいいな。迷うな。牛バラ煮込みって何やろ？ね。壊すかな。辛すぎて？簡単じゃなくて。小籠包もいいな。小籠包とかついてくるのかな。この付け合わせは何なんやろ。はい。うわ、すごい。美味しそう。いただきます。パネリア。おお、トロットロや。あ、すごい。黒酢の香りがする？する。大丈夫。いいよ。ちょっと食べる。あ、すごい出てくる出てくる。洗濯。どれ？どこかね。心配かけなかった。本当だ。梅のスープの気がする。あ、本当。肌辛いじゃない。熱っ。うん。めっちゃがっついてるね。ポップスクープ1個につけてということやろ。ポップスクープが下見えんね。お母さんの漫画？私主人来たんや。あ、そうなの。値段で。あ、めっちゃこぼれた。